はい、どうもこんにちは、マキです。いつもですねご視聴ありがとうございます。今日はですねこちらね玉ねぎになります。玉ねぎねだいぶね大きくなってきまして、今日はね4月の後半下旬になるんですけれども、あとねもうちょっとで玉ねぎ収穫になるんですね。ただ今日はですね結構ね玉ねぎ病気になってしまったりとか、あと葉っぱが黄色かったりとかですね、あと玉がねそのまま出ていったりとかですね、いろいろねなんか気になる点がね出てきているかなと思います。そんな玉ねぎをですね今日はどんな風にちょっとね作業していったらいいのかっていうところですね、そういったところをご説明していきたいと思います。はい、ね、去年からね育てた玉ねぎですね、もうちょっとでね収穫になりますので楽しみです。はい、ね、行くようなね作業をすることによって、よりね美味しい玉ねぎ収穫できる可能性ぐぐっとね上がりますので、よければ参考にしてみてください。はい、それでは早速行きましょう。マッキーチャンネル。はい、こちらがですね今ね玉ねぎ育てているところになります。まずですね玉ねぎちょっと見ていただくと、ここね棟立ちですね、もう花がね咲こうとして棟立ちをしてきてしまいました。これ棟立ちすると玉ねぎですね硬く、芯の部分が硬くなってしまいますので、このようにねもう棟立ちした部分は取ってあげるといいですね。はい、まあね棟立ちしてしまうともうね芯ができてしまっているかなって思うんですけれども、やっぱりねこっちの花とかね、種をね残そうと一気に成長してきてしまいますので、そうするとね味がより落ちてしまいますので、そこはね注意になります。あとはこういう枯れ葉ですねがありましたら、こういった枯れ葉も取るようにしていくといいですね。やっぱりこういうねところから、カビとかね発生して、今ね黄色い、全体的に黄色くなってしまっているものはベト病の可能性がね多いんですけれども、そういうベト病をですね今のうちからしっかりねやっていくことによって予防ができます。プラスもしねこういう作業をするなら晴れた日の朝ですね、そういう日に絞ってやっていただくといいですね。そうしないとカットした部分から傷ですね、いつまでも曇ったりとか雨とか降ってると傷がこうやってねやると傷口がね玉ねぎねできるんですけれども、そういう傷口が治らないでねそこから菌がね入ってしまって、さらに病気ですね広がってしまう危険性がありますので、なるべくね、はい、晴れた日ですね、今日すごい天気が良くて、はい、いいので今日ですねしっかりとねちょっとねやって作業ねしていきたいなと思います。そしてまあね、あと玉ねぎねこちらとか小さかったりするんですけれども、小さいからといってちょっとね、化成肥料とか追肥するのはね良くないです。やってしまいますと逆に病気が発生したりとか、あと収穫した後の保存性ですね、すぐ腐ってねしまうんですね。そうするとねせっかく育てた玉ねぎですね、残念な結果になってしまいますので、はい、そういったところはね避けてやっていくとねいいかなと思います。はい、ある程度ね綺麗に取れました。よしかな、はい、かな、うん、結構ねやっぱり植え付けた時ここの、これはね品種としては赤玉ねぎになるんですけれども、ちょっとね茎が太くて棟立ちですね、やっぱり茎が太すぎると棟立ちがねしやすかったりしたのでするかなって思っちゃったんですけど、やっぱりちょっとね棟立ち気味でしたね。でもね、はい、収穫はねできていただくこともできますので、引き続き、はい、いただいていきたいと思います。すごいね葉っぱがピーンとね立っていて元気よく育っています。じゃあ、あとはね一つ試しに1個抜いてみましょうか。もうちょっとで収穫ですけれども、これね、まあ、丸とね太っていまして、はい、大きく成長しているものなんですが、抜いてみます。じゃん、おーすごい、見てみてください、こんな感じで根っこがね、すごいです、元気よくね張っていまして、すごいね成長していました。そして玉の部分も結構ねちょっとずつ肥大化してきていますので、もうちょっとで収穫かなってね思います。そして茎の部分もこういう風にちょっとね押さえるとしなっています。これがもうちょっと成長すると完璧にしなっとして葉っぱがねこうやってくにゃってね倒れるんですね、こんな感じ、はい、これで8割方ここの、玉ねぎのところですね
になったら収穫の目安になりますので、それまでねちょっとね、はい、待っていきたいと思います。でもこれはねこれでいただくことできますので、葉っぱの部分もね結構美味しかったりするのでいただいていきたいと思います。そしてここね残った玉ねぎの段差はちょっと穴掘って、よいしょ、土に埋めときましょう。こうすると分解して微生物のね、土の中にいる微生物が分解して、ふかふかなねいい土になっていきますのでね、ちょっとこんな感じでやっておきたいと思います。はいはい、あれからねちょっとね植え付けて1週間ここね、ネギですね入れて1週間ぐらい経つんですけれども、果たしてちゃんと分解されたか見てみたいなと思います。ここね開けてみますね。あ、すごい見事ですね。残差がちょっとだけ残ってはいますけれども、かなりですねなくなっています。これとかアップしてね見てみますと、こんな感じになっていて、もうねかなり分解が進んでるなっていうのがね分かります。こんな感じでもうトロトロに溶けてきていますよね。これがねしっかりともうね分解しているよっていうねサインになりますので、はい、この場所ですね、またねちょっとねいい土になっていますので、ちょっとこういうね土を使ってまたね、植え付けたりね野菜やってねいきたいなってね思います。はい、そうですね、本当1回だけ雨は降ったんですけれども、あとはもう微生物の力でネギの残さね溶けて、はい、いいね土になりました。であとはですね、風とかね吹いて倒れてしまった、玉ねぎがねありましたら、これね放っとけばまた元気よく成長していければね出てきますので、そのままねしておいて よかったりします。逆にねもうね取ってね倒れてしまったものは病気になっていたりとかしている可能性がありますので、そういったものはねちょっと早く抜き取ってしまって管理をしていくといいのかなと思いますのでね、皆さんもねよければ挑戦してみてください。そしてこちらですね、玉ねぎこのようにちょっとねポコってね出てると思います。これで大丈夫なのかなってね思うかもしれないんですけれども、結論から言えばね大丈夫です。この玉ねぎの下根っこがあるんですけれども、根っこがねしっかりと活着ね根付いていればですね、そこからお水を吸収して元気よく成長ねしていきますので、これでねそのまま置いといてもまだまだねぐんぐんと育っていくかなと思います。ただもうねこのように倒れてきてるので収穫時期も近いかなってね思います。はい、こちらもね、これはね倒れていないので、もうちょっと全体的にこちらねありますけれども、倒れてきたら収穫になりますので、もうちょっとだけ、伸ばしてね、元気よく成長するようにしていきたいなってね思います。はい、こちらのね玉ねぎもね元気よくね育っています。もうここは葉っぱが終わって倒れてきていますので、これぐらいになったらね収穫の目安になります。はい、いかがだったでしょうかね。こんな感じでね玉ねぎですね、はい、見事ねすくすくと大きくなってきています。で、まだまだね病気とかやっぱり心配だったりしますので、ちょっとね対策ですね、今日ご紹介したものをねすることによって、美味しいね玉ねぎ収穫できるようになるかなと思いますので、よければね参考にしてみてください。はい、じゃあ今日はねこの辺で失礼したいと思います。最後までねご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。